こんばんは、超タケロースです。ですね、今日はちょっと忙しくてちょっとスポーツジムは行けませんでした。行きたかった。まあ話は置いといてと、ちなみに橋本環奈、神楽わかりますよね。橋本環奈神楽わかりますよね。はい、ですね、なんと自分の知り合いの顔なじみの浅川奈々さんがコロナ感染。あっちゃ、俺さ、モームスや橋本環奈さんや橋本環奈さんのマネージャーや小栗旬さんや、ほんと浅川奈々さんにさ、モームスとかにもさ、ほんとさ、負のオーラ感染するよって言ったのに、早く俺を橋本環奈やモームスと付き合わせろって。だからまた負のオーラ感染したろうがって感じじゃん。あっちゃやっちまった。なんていうかね、もう見たでしょ。やっぱり俺はさ、もう小さい頃はそういう、なんていうかな、霊に取り憑かれやすいわけよ。だからその霊がさ、その霊が相手が不幸になると喜ぶのよ。だから俺が幸せになってその霊を消さなきゃならないのよ、早話が。もうそうやって幸せになるしかないのよ。もう、まず結婚、無理に結婚、橋本環奈と結婚しろとは言ってはいないけどさ、願望あるよ、そりゃ。付き合ってさ、そろそろさ、ほんと、俺もさ、付き合うくらいでさ、負のオーラは完全に消せるのよ。もう、次はさ、もう大変でした。モームス大変でした。もう次は生田か。何？生田絵里奈か牧野彩んじゃ？あと一人自分好きな声優いるんですけど、その人も、負のオーラに感染しちゃうよ、マジで。俺のさ、住む県ってさ、コロナひどいんだからさ、やばいって。もうさ、いや、俺が別に恨んでるわけじゃないよ。みんなをさ、幸せにさせようと思ってんだけどさ、忠告はしてるんだけどさ、どうも俺を悪者扱いするんだよね、みんな。悪者扱いにしたら負のオーラ止まらねえだろって。ほんとさ、信じてほしいよね、俺を。ほんとだから、俺、そういう金縛りにもなったことあるし、そういうでっかいカエルも見たことあるし、鼻のないばあさんも見たことあるし、もうさ、信じてと。さあ、次から次へとそういうこと起こんのよ、やっぱ負のオーラは。俺もうそうならないようにさ、別にモームスや矢口真由さんやさ、別に恨んではないよ。矢口は正直残念だったっていう、やっぱ頭くることはあるけどさ、幸せになってもらいたいわけじゃん。周りが幸せになるには、俺が幸せにならないとダメなのよ。俺を信じてくんないとダメ。信じてほしいから、YouTube で問いかけてるわけ。
俺はいろんなことに挑戦してるわけ、いろいろね。浅川奈奈さんにはさ、ほんとお大事にと、元気になったら橋本環奈紹介しろって。もうほんとさ、もうなんつーか、誰でもいいから、いや俺の好きなアイドル紹介させろって。それは言い過ぎ、それ言い過ぎ。とにかく分かったでしょ、次は誰かな、俺の知り合いかな。もうモームスにさ、仮面ライダーに、もうさ、あともう一つすごいことが起こったんだけど、それはまた今度にしますね。じゃあとりあえずもう浅川奈々さん、もうすお大事に、みんなも信じて、これを信じて、だから YouTube やってるわのあね、 YouTube やってるのね。お大事に。なんで手を合わせるのまずくね、まずく手合わせるのはまずいと。ご視聴ありがとうございました。